夏がやってくる、やーやーやーということで始まりました、トムの趣味。今日なんですが、今日は特別プログラムでお届けしたいと思います。いつもはですね、私の食べ物でですね、お菓子とかそのあたりをですねレビューしてるんですが、今日は音楽でいきたいと思います。さあ何か、なんかよく見てみると、自分の絵を見てみると、絵っていうかね、絵面ね、 DJ っぽい、なんか VJ っぽい、音楽番組っぽい。さあじゃあいきますよ。今日のトムズレコメンド CD はこちらだ。バンバーイ、ダンロゴロックオブモーツァルト、イエイイエイイエイ、夏がやってくる、やーやーやーいいよね。さあさあ、ダンロクといえば、先日ポーランドでの国際公演が大成功に収めた。すごいよ、大成功なんてもんじゃないよ、大熱狂ですよ。まあネルナビとかでもね、特集やると思いますから見てください。これね、そのダンロクのアルバム Rock of Mozart でございます。なんとこのアルバムを聞いたポーランドの主催者、ギターフェスティバルの主催者が、素晴らしいと、ぜひポーランドに来てくれ、そしてそのフェスティバルのタイトルが Rock of Mozart になってしまったというぐらいのすごい惚れ込みようになったわけですよね。名前は聞いたことある人いるでしょ、ダンロク、ないですか。男性6人で演奏してるんですよ、ギター6本、そしてニーブリメソードのギターを使ってますよ。ソプラノギター、プライムギター、プライムギター、プライムチェンバルギター、バスギター、ギタロン。さあこれらの音を使ってどんな音が流れてくるのか、これを聞きつつレビューしてみたいと思います。早速聞いてみよう、ロックオブモーツァルト、カモン。ラジカセね、ラジカセ、アナログです。音割れちゃいます。こんな感じよね、モーツァルトのいろんなメロディーがちょっと散りばめられてるわけですよ。それをこう作曲者、畑中雄大という作曲者がですね、うまくこうつなげて、弾力の勢いのあるこの感じに最も合うような曲として仕上がってるわけですね。これ今もうダンロクの代表曲です。素晴らしい、勢いあるし、かっこいいし、いいですよね。でもね、これね、相当難しいらしい。テキテキテン、テキテキテンね、これ全部クラシックギターで弾いてるわけですよ。すごいね、美しいところもあり、まだ勢いをね取り戻すという、まあこういったですね、楽曲が収められてるわけですが、まあ演奏するだけじゃないのね。いろんなもの入ってるんです。あ、そう、ロックの部分来るよ、ロック、かい。もうリーボ君とリーダちゃんもノリノリでございますよね。テレテンテケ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 テン、ほらすごいでしょ、こんな曲ですよ、お見合いしね。この曲で何度泣かされたことか、最強にいい曲ですよ。いい曲オリンピックがあったら完全に日本代表、いい曲ワールドカップがあったら間違いなく日本代表です。本日はこの弾録のロックオブモーツァルトを題材にしてお届けしました。初めて食べ物以外のやつをレポートしました。難しかったですということで、今後もですね、こういった形でいろんなものをレビューしていきますので、お楽しみに。それではトムでした、さようなら。